午後です。新江ノ島水族館のオンラインショップから届きました。海の生き物がプリントされてるな。アクリルスタンド。ガチャガチャ。そしてそこに紙類が。この裏に特典シール入ってるのかな。なかったら泣いちゃうな。ほい、マシュメロ入ってた。キラキラものいっぱい入ってる。出してみよう。魔性ネロ&深海2000。深海2000って常設展示してるの？見てえ。そしてもう一つの特典、アンカットシール。3980円以上買ったらもらえるシールか。ヘラクライスと&赤ウミガメとネロマシン&風船魚。これちょっとキモい。裏はこんな感じ。このシールはコラボ第1弾のデザインやね。次はポストカードです。キラキラしてる。揃ってるな。出してみよう。これはコラボ第1弾のキャラが載ってるね。表はシンプルやね。そして今回メインのアクリルスタンドです。全12種3個購入しました。では1個目開封。何が出るかな。お、アリババだ。サイズはシールに比べ小さいな。ビックリマンシールと同じサイズだ。アクスタは48ミリなんかよ。しかしなんで刀剣乱舞。手の届く範囲ですぐにあったのがこれだっただけ。では2個目開封。マジかよ。ダブった。最近よくダブるな。ラスト1個。開封。お、ヤマト爆流神。かっこいいの出た。ダブらなくてよかった。さすがにアリババ3つはきついよな。アリババを組み立ててみる。すぐ取れた。こっちも。ここにポチッとついてるだけなんやな。そして差し込む。できた。これはなかなかいいな。なんかちょっとベタつきあるのは気のせい。さあな。ビックリマンコラボ商品はここまでですが、新江ノ島水族館のガチャガチャも購入しました。これも3個なんやな。橋本美穂さんの彫刻が原型のガチャガチャになります。全5種。キタンクラブだ。
よし、1個目開封。羊だ。この人が橋本美緒さんか。これはイルカか。すごいなこれ。ここに乗ってたバンドウイルカか。名前シリアスって書いてる。このイルカ新江ノ島水族館にいるのか。では2個目。サップと髪が違う。ということは亀が濃厚やな。これが来るのか。おお。やっぱり。これ、クオリティ、すごない？リアルやな。大当たりやな、これは。これは同じカメか？ちょっと違う気がするな。ラスト1個はカワウソかペンギンがいいな。アザラシも可愛いぞ。では3個目。髪を見たら分かってしまうので、いきなりフィギュアの方へ。これ分かっちゃいました。触っただけで分かるのか。これです。まさかのまたダブリ。違うの欲しかったな。まあイルカ2頭は絵になるからいいけど。水族館のショーみたいに見えるな。というわけでオンラインショップで購入したのはこんな感じでした。これで3980円以上をクリアやったんやね。ではでは。